エクスキューコーチいかがでしたか本日。そうですね、まあ、ラウドとは2戦目の試合になるんですけど、はい、まあ、彼らのそのバンピックから、まあ、連戦に対する対策っていうのがまあ取られていて、うん、本当に僕たちは今バインドをかけずに勝つ必要があったんですが、はい、まあ、最後の方に本当アスパス選手がめちゃくちゃ強くて、うん、特に B サイトね、まあ、本当あと一歩のっていうところで落としてしまったのが、はい、まあ、結構もうその時点で辛かったかなとは思います。うん、ありがとうございます。 XQ コーチから見たこのチャンピオンズ世界のバーというのは他のチームどういった印象がありましたか。そうっすね、他チーム、まあ、今まで他のグループの試合とかを見ているんですけど、やっぱりこう、はい、本当いろんなピックも出てきてますし、うん、まあ、いろんな幅、戦略の幅がすごく持っているチームが多くだったなっていうのが印象的で、特にその、うん、ラウドに関しても、うん、まあ、1戦目では見られなかったような戦い方っていうものもしっかり用意してきているので、はい、ですね、僕らが戦ったレイキャビクよりもさらにまたレベルが上がっているのかなとは思います。ありがとうございます。さあそれでは、最後にですねお二人から、応援してくれた皆さんに、メッセージをいただければと思います。まずは XQ コーチから。はい、まあ、さまざまな今回は、まあ、いろいろトラブルがあって、まあ、そうですね、まあ、万全な状態でチャンピオンズを迎えられなかったっていうのはすごく悔しいんですが、まあ、今までの大会と変わらず、まあ、今回も2時からスタートということで、まあ、日本時間かなり遅い中、はい、しっかり応援していただいた、まあ、ファンの皆様には感謝しかないです。そしてまた来年も僕らは多分続いていくと思うので、これからも応援よろしくお願いします。ありがとうございます。さあ続いてラズ選手。そうですね、皆さん夜遅くまで本当にいつも応援をありがとうございました。すごく力になりました。チャンピオンズここで終わってしまって非常に悔しいんですけど、そうですね、次からはもっと万全の状態できっといい状態のゼタを見つけると思うので、そうですね、これからもよろしくお願いいたします。期待しててください。 ありがとうございます。期待します。はい、期待してます。力強いコメントありがとうございます。今年ゼータディビジョンの、まあ、ファンの、期待というところが、ゼータディビジョンの活躍を押し上げたように思います。来年に向けて、バロラントのシーンにどんな、成長を期待しているかという質問です。そうですね、僕、まあ、今までと同じように国際大会に挑戦するチャンスがしっかりあるっていうことはもう最低条件必要だと思ってて、そしてまあ日本のシーン、まあ、ノセプションの活躍だったりとか、まあ、僕らのマスターズ1での活躍を含めて、まだまだ伸びてくるチームはすごく多いので、来年以降、そうですね、今までよりも日本のシーンがもっとレベルが上がれればいいのかなと思ってます。XQ コーチに質問です。先ほど配信のインタビューでもマップのバンピックについて少し触れられている場面がありましたけれども、今回のラウドとの再戦においてゼータとしてはバンピックにどういった狙いがあったかと、あとラウド側がしたバンピックで難しかった部分などがあれば教えてください。そうですね、まあ、まずバンピックの中で一番印象的だったのは、まあ、彼らが勝ったマップであるフラクチャーをバンしてきて、一度試合で見せている、まあ、オプティック戦で見せているパールも消してきたっていうところが、まあ、かなりその再戦をすごく意識したワンピックだったのかなと思っています。その結果、まあ、僕たちはそうですね、そこで勝負したかったパールやフラクチャーを消されてしまったので、まあ元々情報があまりないバインドやヘブンをプレイせざるを得なかったっていうのがありました。今年1年の経験を通して今後どういったところを伸ばしていきたい、またはどういった課題を改善していきたいなど明確に見えたものがありましたら教えていただきたいです。改善していきたい点としてはやっぱりまだその本当のめちゃくちゃトップの試合と比べるとまだちょっと荒いところがやっぱプレイには目立つので、まあそういうところをしっかり、まあ、これからのオフシーズンで直して、まあ、改善していきたいと思ってますし、チームはまあ、ね、まあ、ちょっと今回は本当にチャンピオンズは特別、
まあ、この大会のためにいろいろ変えたところがあったので、かなり荒かったとは思うんですけど、まあ、マスターズマンだったりとか、2からの学びだとすると、そうですね。やはりし、まあ、今回終わって、思った結果、まあ、本当にそのタイミングでの強い構成だったりとか、戦い方っていうのをしっかり吸収できると、今後いいのかなと思ってます。XQ コーチに伺いたいんですけれども、アセントについてなんですけれども、俯瞰で見ていて、そのラウドのその一枚上手といいますか、どのような点が強いと俯瞰で見ていて感じましたか？一言で言うなら、本当に熟練度の違いかなと僕は思います。彼らはこの構成でもう本当に長い間、アセントを戦ってきているので、まあ相手がどうあれ、どういう時に何をすべきかっていうのが、まあかなり早く出てきて、まあそれが本当に共通認識として共有されているからこそ、まあ安定した戦い方ができるのかなと思います。